OK ですね。OK かな。はい。時間になりましたので、始めさせていただきます。トレーダーのドロです。よろしくお願いします。今日木曜日で結構、最近なんか梅雨が明けたかなと思ったら、明けなかったですね。あ、しめじさんどうも、こんばんよろしくお願いします。というかまた今日も、しめじっていう風に言わないですね、これ。ちょっとやっぱりうまくいかないですね、この、チャンネルでここで、多分、ならないですもんね。いじれないですけど。どうも音が鳴ったり鳴らなかったりするんで、このアプリをオフにして、もう一回有効にしてみますか。あんまりこの途中でいじってるとわけわかんなくなっちゃうので。はい。はい。まあ、ちょっとまた、音声の方は出ないかもしれないですけど、すいません。こっちの音声が聞こえればね、いいですよね。すいません。いろいろいじくってるので、ちょっと今、あれですね。なんか、トレードのよりもなんか、YouTube の録画とかにね、すごく時間を費やしてる感じはします。ちょこちょこ変えたりとかしてて。はい。24時間ライブの方もね、だいぶ変えてきましたね。はい。本当になんか気づいたことをどんどん今やって、よりよく見ていただけるようにね、チャートをしている感じです。で、今日まあ最初にまたいつも雑談じゃないんですけど、ちょっとね、実は本業の方で、僕のまあ、塾というかは、やっぱり夕方から夜にかけてやるんですけども、子供たちって普通学校行くときには基本スマホ持ってっちゃいけない。まあ、持っていく子もいるかもしれないですけど、まあ、使っちゃいけないんですね。で、夕方から夜にかけてっていうのは、一応僕らの方はそのスマホについては、子供たちに制限してるわけじゃないんですね。うん。ただですね、やっぱりここ最近中学生、まあ小学校高学年もそうなんですけど、スマホを持ってる子たちもすごく増えてきて、で、その使い方とか、それから、どうもお疲れさんです、東雲さん。お疲れさん。そう、音が出ないんですよ、これ。もうなんかせっかくやったのに、音が出ないからつまんないなと思って。あ、すいません、そうだ。モンストの件。ありがとうございます。全然分かってなかったです。モンストとはい、区別がつかなかったですね。すいません。はい。で、それでまあ、スマートフォンについてのことで、ちょっと、このまあ、たまに僕、この、サイコパスおじさんって言って、このスマホじゃなくて、いろんな、この方、その岡田さんは、教育系の人じゃないんだけど、でも、その子供たちにとってこういうのはいいことだとか、まあ、何のために勉強するのかとか、YouTube で出してくれるときに、すごくいいことを言ってくださるので、今日はね、最初に、まあ、皆さんお子さんがいらっしゃる方もいるんですけど、このスマホの使い方っていうのも含めて、ちょっとね、聞いてくださればと思って最初出しました。すいませんね、最初こんな雑談で。ちょっと行きますね。聞こえますかね。ですね。今日のですね、お題スマホ脳です。聞こえますかね。新潮新書でですね、980先行きますね。時間が。紙に吸った。1990年とですね、知能今コメントがあった。ここら辺がいいかな。小学校しまうわけです。はい。ということで、ここがですね、僕もすごい言いたかったことってか、なるほどなーっていう風にね、もう感じました。スマホがいけないっていうわけじゃなくて、マルチタスクをする世の中に今なってきていて、でそれを、こういう科学的な実験、脳の観点から、こう、なんていうのかな、調べていることっていうのが、僕は
うすうす気がついていたんだけど、なんかこう何かやりながら何かするっていうのは、どっちも中途半端だよなっていうのはすごく感じてたんです。だからそれを分かってればいいんですよ。うん。人々は分かってないからなんとなくやっている。うん。だから本当に集中したいときはシングルタスクっていうのが絶対大事で、別にもう脳を使わなくていいよっていうときは、ながらにしてもいいんですよ。何々しながら。で、これはスマホだけではなくて、どうやら音楽にもあるみたいですね。いろいろ研究の中で、その音楽を弾きながらっていうのもいろいろあったんですけど、とにかくながらっていうのは、人間の脳は、もう、そういうながらで、本能的にはながらで生きてきた人種だったということが、この岡田さんのお話で納得できた。うん。だから、まあ、多分、スマホを6時間集中してる子がもしゲームでいて、他のこと何もせずにずっとやってればいいんですけど、例えば、スマホの使い方で、ね、ちょこちょこ見ながら、で、トレードもそうだと思うんですよ。ちょこちょこ見ながら何かして、またちょこちょこ見ながらっていうのは、きっと脳が分散しているわけだから、全然その集中してその値動きを見てるわけではないとか、トレードも言えると思うんですよね、これは。うん。すごくね、なんか納得したっていうか、で、まあ驚いたのは、やっぱり2010年からピークに IQ がどんどん下がっている。これはね、教育者としてはね、ちょっと心配です。なんかみんな学力が低くなっているのが別にスマホのせいではないと思うんですけど、少なくともスマホを見ながら勉強している子はたくさんいます。で、僕も調べたりするときにはスマホ使ってもいいよっていうことは当然言ってるわけで、使い方も上手に使えばいいよって思ってるんですよね。ただこれ、でももしかしたら、ある答えを出すためにスマホで調べて、で、またその答えを導き出そうとする一連の作業の中だったらいいんですけど、きっと多分スマホの使い方も、別のことをやっている。全く勉強とは別のことをやってるっていうとまたちょっと違ってくるのかなとか、そんな風に考えてます。なんで、まあ子供たちにはなんかそういうことをうまく伝えれたらいいなと思って、僕の中でもこういう自分でもね、シングルタスクを意識しながらこれからいろんなことをね、やっていきたいなと思っております。だからこれをちょっと確認したかったんですよね。今本当にスマホを持ってる子たちが多くて、いかんっていうわけじゃないんですけど、はい、どう使わせるかっていうことを教えている大人がどれだけいるのかなと、思うわけです。まあ、岡田さんすごくそういう的確に話してくれました。はい。ということですね。はい、すいません。じゃあ、今日のですね、またトレーダーとしてのちょっとお話をしていきたいと思います。今日はですね、久しぶり、コモディティの話をしたいと思います。特集ですね。これですね。はい。でですね、今日は、相場の方も1時間経ってきたところでちょっとお話をして特集に移りたいんですが、もう、皆さんもね、値動きいろいろ見てきたと思うんですけど、今日も動きがあんまり良くない。まあ、その中で特に長期の、ところで、コモディティが下落トレンドに入ってきた。まあ、その要因をちょっとお話ししながら、実際にね、特集で今日のね、チャートを見ながらね、まあ、どういう値動きをしているかっていうのを一緒にね、考えていきたいなと思っております。はい。それでは、僕の画面の上なんですけど、最初に、今ちょっと、アラートが鳴ったので、いくつか確認をしていきたいなと思います。そこから相場見ていきますね。11時の時点で、今出てきたのが、コーンが、60分で、11時でね、ブルが出てます。ちょっとコーン出しますね。今ちょっと見やすいように、ちょっと色をつけていたんですけど、まあ、どうですかね。あと、ちょっと画面の方にこの、なんていうのかな。こっちの、変動率とか出てないですけどね。このチャートだけ見えるような形にしております。
またなんか、こっち出した方がいいよっていうことをなんか教えてくださいね。今、何がいいかちょっとまだわからず。ここは、ポーンの、今の23時、バイシグナルが出てます。そうですね。今ちょっと面白いところに来てますね。短期ですね、これは。バイがいっぱい出てますね。ちょうど今、1時間足見ていて、平均線の上タッチして、プライスアクションっていうか、もいいですね。転換点に来ています。それからフィボナッチも、ここだったらいいな。0.38 に、このとこの、下落、今ちょうどだから下落からちょうど揉み合ってて上昇トレンドに行くかなと。1時間足ですよ。日足はまだまだ下落ですけどね。という状態みたいですね。で、まあこれとりあえず今1時間足だけで行って、後でまた5分足とか見てきますね。それからですね、11時で出たのが、1個FX やってみますか。ユーロスイスが23時で出てますね。FX の方ちょっと見てみます。FX のユーロスイス。これかな？ユーロフラン。これですね。はい。FX の方ですけど、ちょっと最近見てて、あ、そうそう、ここに解説っていうか実は今最近アラートが鳴った時に、気まぐれじゃないんですけど、ここにリスクリワードを入れて実際にトレードを、全部トレードしてるわけじゃないんですけど、実際にリワードを入れたりしてます。ここで、買ったら、リスクとリワードを入れてどうなってるかっていうのを値動きを見ています。なので、ユーロプランも、昨日かな？ちょっとシグナルが鳴ってたので夕方、ちょっとリスクリワードを入れていました。まあ、結果からするとこれロングで成功したっていう形にはなっているんです。あ、でもここまで、そうですね。ちょうど見えますかね。1時間足で見ると5分でエントリーしたと思います。ちょうどここの1時間のところで利確ラインで本当にうまくこれロングが成功したと利確した形になってます。これ、こういう形で僕は今トレードをしていなくてもリスクリワードを入れたりとかしていますね。はい。入れないのもあります。シグナルが出て、これ違うなと思ったら、難しいなと思ったら、こういうリスクリワード入れてません。はい。ドル円もすごいです。ちょっと、後で見てみますね。スイスフランの方が23時に、ベアシグナルが出てます。で、1時間足でスーパートレンドがバイから、16時からバイが来ていて、今これでプライスアクションが、そうですね、売りの始まりを示唆しています。一応、シグナルは売りを示唆しています。がですね、ここにRSI とかが出ているので、いくつかインジケーターが出ているので、これ、ちょうど正直言って難しいです。シグナルは買いも出てるし、売りも出てる状態。ボラティリティが高い状態ですね。なので、シグナルだけだと、ちょっと今、どっち方向行くか迷ってるという状態かなと思います。はい。これは僕はわからないです。今の、1時間で見てるだけでは買いのチャンスかどうかっていうのはちょっと今のところわからないです。じゃあ、せっかくなのでドル円もちょっと見てみましょうね。はい。これですね。上昇トレンドすごいですね。シグナルが出てたのがドル円がいつだったかな。ちょっと今、ぎゅーっと遡りますね。上昇一辺倒になってますもんね。どっかで出ててからずっと上がってるよね。あった。
7月14日の12時。ちょっと、今これ入れますね。7月14日の12時。ここですね。ここでピンバーが出ていて、その前にブルシグナルが出ていて、ここを拠点、シグナルが出てたのがここですね、ドル円は。ここからバイシグナルが出ています。結論から言うと、ここでバイシグナルが出ているので、1時間足で見てもずーっと登っていってますね。139ですね。すごいですね、これ。すごい円安。日本大丈夫か、これ。140いったら大変なことですよね。いやー、すごい。トルコもすごいな、今。トルコリラもすごいのかな？ですね。トレーダーの人たちはこれで、もしシグナルで、ロングポジションをここで取っていたら、どれぐらい取れたんだろう。多分僕だったらリスクリワードをここに入れて、これやってなかったですけど、リワードを、これ過去ないので、139は。今んとこだ。あれ？フィボナッチがここで出てる？この 139.38 で、なんか出てますね、フィボが。今のところで利確をするかどうかですね。あとなんかあれですね、アメリカで指標が今日23時になんかあるのかな？ちょっと待ってくださいね。これなんか出てますね。なんで出てこないの？出てこない。0時からは？あれ？これクリックするとこれ、ファンダメンタル出てくるんですけどね。わかんない、何が。なんか出てこないな。出てきた、今。さっきでガスストックチェンジ？天然ガスか。天然ガスのなんか指標が出てますね。それから12時の方は、フェットのスピーチがあるのか。はいはいはい。で、4ウィーク。これ別にそんなにビルアクション関係ないですね。今ファンダメンタルもこうやって出るように見えるようにしてあります。ということで、今の位置で利確する人がいたらおめでとうございますって感じですね。これでリスクリワード1対 1.5 ですね。はい。すごいですね。今日のお昼からずーっと登ってますね。ちなみにちょっとトルコリラ見ていいですか？動きが今日すごいので。トルコリラは僕ね、あれしてないんですよ。シグナル入れてないんですよ。値動きを見たいってことで。ここ見てください。トルコリラの11時、12時のところ。バイシグナルで出てますね。ここみんな買いのシグナルが出てます。ちょっともうほんと5分足でもう一回見たいですけどね。細かいところは。方向性だけね。今日の11時ですね。順張りで、バイシグナルになってます。ロングポジション。ここですね。ここで、多分、ここをストップロスにして、この赤いところ、これですね、点々点々ってなってます。三角のこの点々点々わかります？これ、一つ目安なので、実は。そうですね、今、ここでちょうど止まってますね。これで、はい、リスクリワードが1対 1.5 になってます。僕の中ではこれでもう、ごっつぁんですっていう形ですけど、このバイシグナルは有効でした。2つ出てますね。はい。順張りで出てます。1.53 ですね。はい。ということで、今ちょうどアラートが鳴っていたもの、また12時になって、なんか動きがあったら、1時間足で見てやっていきたいなと思います。はい。すごいですね。しかしドル円はもうこれやばいですね。もう海外旅行行くの嫌になりますね。はい。それでは、今日の、あれ行きましょう。相場の方行きましょう。1時間経ったところでちょっと見てみたいと思います。ちょっと更新してますね、今。
あら、ナスダック11,027って、1万1000切るか？まあ、SP500 の3700は、前からちょこちょこ見ていたので、まあ全然、1.97 下がってても、そうですかって感じですけど。まあ、ナスダックすごいですね。1万台いくか。ダウがまた、先物で3万切ろうかとしてますね。いやー、もうこんなん見てたら本当あれですね。土曜日、もしかしたらちょっと僕がいつも見ているその本要約チャンネルっていうか投資の方の本要約チャンネルで、僕、ちょっと人的にはあんまり好きじゃないんですけど、あの人、森永さんって経済学者かな？森永卓郎さんでしたっけ？ちょっと人的に僕はなんか苦手な考え方とか喋り方かな。でも、あの方がちょっと本を出していて、なんか米国が今危険だという、その危険の度合いが結構長くて、この10年もダメかもしんないっていう本を出したみたいなんですね。で、今日それ聞いてて、でも、自分はナスダックとかを信じていたいけど、当然違う意見の方とか、ね、そういうのも勉強しなきゃいけないだろうなと思って、また今度、なんか米国の、投機積み立てもう今はダメみたいな本をちょっとまた紹介したいなと思います。まあそれを言ってるわけじゃない。すごいタイミングでそれ出してきたと思うんですけど、その本を。まあ今本当にダメだって言うとマジで語弊があると思うんですけど、でもまあ、そういう違う意見とかね、僕も考えてることと当然違うことも出てくるだろうね、勉強したいなと思っております。はい。ということで、今、3指数ともに下落、先物も下落ってことでもう、見飽きたぐらい下落をしています。米国の2年債が 3.242 とまあ高いですね。10年債が急に上がってきました。3% まで来ました。はい。ビックスが28まで来ましたね。また来ましたね。もうほんとずっと30ぐらいまで、いつももううろうろしてますね。30近く。はーってなりますね。はい。人的って書いてあります。じゃあちょっと他のとこ行ってみましょう。世界の動きを見てみます。中国変わらず、香港変わらず。まあ、こう思うと、やっとちょっと中国も香港も底打ちしてるのかなっていう気はしますけどね。はい。香港もでも底打ちって言っても2700ですからね。まあ、なかなか上がっては来ない。そうそう、あれ、マカオが今、コロナがすごくってロックダウンしてるみたいですね。香港マカオの方が、なんか出ました。僕結構香港の、マカオのあそこ、カジノの、ギャラクシーエンターテインメントさん結構好きなので、たまに株価を見てるんですけど、あれと思ってロックダウンしてるっていうことで、日本も今ちょっと、まあコロナまた第7波かって言われてますね。僕の生徒も実は一人ちょっと怪しい子が出てきて、高校生で。まあ、軽症だとは思うんですけど、ちょっとね、この夏、また、心配ですよね。症状より、ね、その拡散力というかね、暑いのにも拡散してしまうというか、それが心配ですよね。だから多分、GoTo トラベルもなんかちょっと今、またどうしようかって話が出てますよね。はい。と言いながらちょっと今、ヨーロッパがすごい落ちてますね。先にヨーロッパが来ちゃったの？これ。アメリカはもしかしたら今日ヨーロッ
波を受けてんのかな。ちょっとドイツも今日 2.3 なので、夕方からズズズズズズっと落ちてますね。ユーロも3300ってなかなかですよ、これ。これなかなかっすね。なかなか低い。ちょっと動き方がですね、もしかしたら、ユーロ圏の関係があるのかなって思いました。こんだけ夕方から下げてるから。影響があるのかな。あとは、東南アジアの方は、そんな動きないで、シンガポールちょっと落ちてますね。はい。メキシコ、カナダ。ブラジルもすごい。これ何これ。南アフリカもすごいな。今日は何かありますかね、これ。結構な落ちですね、ここ。アメリカよりも世界の方のヨーロッパや他の落ちのがすごいですね。ちょっと後でヒートマップ見てみます。はい。じゃあコモディティいきます。コモディティがで、今、ゴールドがもう1700、一時期1600台まで行ってますよ。すごいですね、これ。下落トレンド入りしたって言ったけど、ここまで、シルバーすごいですね、今日。何ですかこれ 5% 落ちてますよ。いや、原油もすごいけど、これちょっと何とも言えないですね、このシルバーの落ちは。これ何なんでしょう、投げ売りですね。しかし原油もあっという間ですね、100切ってから。あっという間に89まで行ってますね。すごいですね。他原油も同様。ニューヨーク原油の方が今落としてますね。で、天然ガスが 1.06 ですね。天然ガスはちょっとボラティリティありますね。はい。プラスですけど、これまだ、揺れてる感じです。ソフトコモディティいきますね。下落トレンドだけど、まだおとなしいですね。大豆コーンおとなしいと思います。おとなしくねえな。これ 3% だから全然、なんかちょっと、コモディティでも 3% だって全然、ボラティリティ高いですよね。はい。ちょっと変わってますね。小麦が下落していて、コーンがプラス。プラスって言ってもこれ、コーンのちょっとチャートがキュッと上がってるので、ショートカバー的な上がりしてるので、実際にどれだけ取引されてるかってわからないですけど、みんな買いだと思って買ってる動きじゃないですね。そうですね。コーヒーやココアも下落トレンドでコーヒーもすごい落としてますね。これは多分コーンは買ってる人じゃないと思います。売りがショートカバーだと思いますね。はい。これ落ちてくる可能性ありますね。はい。ということでコモディティが下落トレンドっていうのがもう見てお分かりになるかなと思います。今日特に出てますね、これが。はい。最後ビットコイン、イーサリアムですね。ここはおとなしいっていうかもう今低迷してると言った方がいいでしょう。上がってるけど低迷してます。はい。もう金余りじゃなくなったので金余ってねえからもう興味薄れてる感がある。ちょっとクリプト取引してる人には申し訳ないですけど、僕も持ってるので、言えないですけど、もう、ちょっと今、掘ってある状態ですね、これ。いやーもうでもほんと、もうイーサリアムがもう800ドルぐらいになったらさすがにもう、お打仏しようかな。はい。まだ1000ドルありますからね。ほんと、もう、今本当にいろんな方が例えば、これから仮想通貨が無価値になるんじゃないかって言われても納得しちゃうぐらい、それぐらいなんかちょっと、金余りの商品だったなっていうのを
思いましたよね。もうでも本当にお守りぐらいになっちゃいましたね。お守りから。はい。です。それでは、ヒートマップ見てみますね。今日1時間のセクターちょっと見ます。真っ赤っか。特にひどいのが、メタが 3.36。エネルギーが、やっぱそうですね。もう、さっきコモディティ見たらあんなんでしたもんね。もうエクソンモービルとシェブロンとか、もうあっという間に下落していっていましたね。こういう相場の時ってみんなもう希望も何もないですもんね。はい。やっぱりこう、まあ変な話、皆さんもこういう値動き見ながら、なんていうの、ずっと悲観でね、買うの待ってるのもなんなので、ぜひね、僕と一緒にその FX の勉強ね、勉強でいいと思うんで、値動きをね、なんでこう落ちてるかとかそういうのを勉強していただけたら嬉しいですね。はい。中でも、日用品のウォルマートとコストコは、プラスマイナス0件にいますね。はい。コカ・コーラと。あと、来週あたりから一応、まあ興味ないかもしれないですけど、米国株の決算のことも少しずつやっていきたいと思います。確か、ペプシか何かも、決算とか終わってたりとかね。ちょこちょこ、決算が始まってきてますのでね。それも紹介していこうかなと思います。で、チャートの方にも、もう、決算のところもマークしてありますのでね。少しずつね、紹介、来週からね、していきたいなと思います。あんまり興味ないかもしれない。こんな状態で決算もクソもあるかいと思うから、いくら決算良くてもね、もうでも本当に、あれですよね。金融引き締めがここまでの影響力があるとは、思ってもなかったですよね。はい。こんだけ長いこと下落トレンドにいるとは本当に思いませんでしたね。もう、決算が1月があって、4月があって、で、今回7月ぐらいにあるじゃないですか。この3回にわたって決算をしても全然上がっていかないっていう。業績関係なしっていうか。まあ、しかも、半導体あたりなんかはもう決算出してちょっとこけたもんならもう、ポーンと落とすし、まあ、ネットフリックスとかメタとかもそうですけど、本当になんか体験したことないような僕らね、ことしてるなっていうか、見てますよね。はい。ヘルスケアもちょっと、いいっていうか、下がり止まってますね。あ、ユナイティッドヘルスももう決算が近いですね、確か。はい。だったと思います。はい。世界見てみますね。おっと、これ違うな。真っ赤っかですね。はい。お、なんか目立ちますね。台湾セミコンダクターが。プラス 0.68 なのに、緑色が出てます。もうちょっと緑を探す方が簡単ですね。おっと、日本が日本これ日本じゃないぞ。こっちだと日本は中国だろ、これ。中国のなんか、ハイテク企業かな。小型株でいくつか、プラスって、あ、電気自動車のニオがプラスだ。あ、これ、電気自動車だ。ほー。あ、そうそう、すいません。ちょっとまた、ちょっと外れちゃいます。24時間ライブの、方なんですけども、これ見ますかね。先にちょっと説明だけ。どこ見ればいいんだ？これ見ればいいのかな？ちょっと今いっぱい出してるから遅いですね。すいません。これ。今ちょっとブルベアのちょっとかっこいい形にしたんですけども、これのね、2番か。これですね。今ちょうどやってるとこですけども。まあ、いいかどうか今試験的にですね、
ここ見えますかね。24時間ライブの、この左下。これ、中国の経済ニュースをライブでやっていたので、音声出すとね、多分著作権とかで引っかかるなと思って、まあ音声出してもどうせ中国語がベラベラ喋ってるので、数字とかいろいろ出てくるもんですから、一応ここライブの中に流すことにしました。で、もう一個のチャンネルの方は、ブルームバーグって有名だと思うんですけど、アメリカのブルームバーグ紙の、ニュースを、音声は流さず、このアイコンだけで出してます。なので、ブルームバーグの方も時折、日経と同じようにテロップが出て、数字が出てたりとか、いろいろやってます。なので、まあ、ここ、まあ、中国の放送珍しいなと思って、こちらの24時間放送はどちらかというと、日本の株とか、アメリカの株、それから、中国の株、世界の株っていうことで、まあ、ワールドストックマーケットを中心に、テクニカルを出していますので、まあ、中国の放送とかあるので、また、見たら、こんなことやってんだなっていうのをちょっと覗いていただけたら嬉しいです。少しずつね、より良いものをちょっと今考えて配信できたらなと思っております。はい。中国の結構ニュース見つけるの大変でした。YouTube だと出ないんですよ。当然検索を中国語に書かないと、こういうニュース出てこないです。僕、だから、中国語で、Google 翻訳で検索したら、ちゃんとあるじゃんと思って、面白かったですね。ちょっと見てましたけど。はい。それではですね、こんなぐらい、まあ、もう、世界的に真っ赤っかでございますということで、いいですかね。解説しようがないよ、こんな真っ赤っかだと。はい。これでも、マジでなんかファンダメンタルっていうか、なんか、ちょっと待ってください。あるのかな？ちょっと見ていいです？ニュースを。誰か知ってます？これ。ヨーロッパが拠点になってんのかな？今日は。昨日 CPI 出ましたよね。利上げの 1% の話も出てるのかな？ちょっと今パッとだけこれ見ますね。この世界の市況のランキングで高いやつだけ見て。岸田さんの原発、なんだこれ？再稼働。発言。この人今何言ってもかわいそうですね。統一教会。キノコ雲？これか。ブルームバーグの6月は 1.1%。はい。前年比は11.3% ありますね。これかなやっぱり。この CPI の影響を受けてかな。ウォンが危機だって書いてありますね。そうですね。原因的なものはもう CPI の関係ぐらいしか今出てないですね。あとテクニカル的なものかもしれないですね。はい。今んとこちょっと原因はCPI ぐらいしか出てきてません。はい。それではですね、今日のテーマの方ね、やっていきたいなと思います。特集ですね。コモディティの下落トレンドのことについてですね、話をしていきたいなと思います。こちらの記事の方が、プレジデントか、オンラインということで、よくね、プレジデント出てきますよね。で、この、エモリファンドマネージャーということで、エモリさんという方なんですけど、僕実はこのエモリさん、このコラムを書いたエモリさんは、YouTube で知ってて、これまた、もし興味があれば、このエモリチャンネル、最初俺この人、なんか、タモリかなと思って、何この人と思って、何者と思ったら、調べてくると、なんだっけ、ファンドマネージャーですね。もう自分で独自で立ち上げておられて、出てくるかな？紹介が。ちょっと今遅いですけど。そうですね。リセッションが見えた感じなんでしょう。まあそうですね。はい。しっかりもう、
来たなと。はい。江森さんは、はい、結局、三井物産フューチャーズとか出て、そうそう、この方ね、コモディティについて結構、言われていて、やっぱ住友商事とかいらっしゃったんですね。はい。だから、YouTube で株式のことより、割とコモディティに特化しても、YouTube をこう出してらっしゃったので、珍しかったんですよ。コモディティについてこんだけいろいろ言ってらっしゃる方。だからコモディティって出すと、このエモリチャンネルって割と出てくるので、まあ今、ちょうどこう、どちらかというと僕と、おこがましいですけど、僕なんか初心者なので、同じようにライブをやられてで、いろいろ喋っておられて、はい。で、コモディティのこととかも、アメリカのことも、日本の株も、幅広くね、お話しされている方だと思います。で、まあ結構サムネイルも、こう、でかく、ドーンと、フォント出してますのでね。はい。というような方なんですけども。で、まあこの江森さんの、記事のとこちょっとまとめてね、お話をしたいなと思います。今、これ出しますね。はい。パウエル議長がこう出てますけども。で、まずここに書いてある1番目ですけども、価格高騰からコモディティ急落はなぜ起きたかっていうところですね。で、まあ、起きた、理由の中で、ウッドショックというのが一つあるみたいです。まあ、原因としてね。貴金属と金属と同じように、実は今、木材最近僕ちょっと見てなかったですけど、今、住宅の関係もそうなんですけども、今、木材の価格が高騰しているという状態になっているそうです。それから、トウモロコシと大豆については、まあ、大きく値を上げすぎたところで、今は下落トレンドに入ってるよということを話しております。はい。で、この、大豆やコーンの、まあ、コモディティについてっていうことに、もうちょっと、先物のことについてね、お話をしているんですけども、ここですね。コモディティ価格は一旦方向性が出ると、その方向に進みやすい特性があると。で、これは、将来の需給見通しに敏感に反応した結果、重要な、需給見通しの、まあ、発表後に一時的に大きな動きを、まあ、大きく動くことも確かに少なくはないということを言ってます。まあ、これは、コモディティは特にその下落トレンドに入ったよっていうのが今、日足で確か見えたら、その期間、かなりの長い期間、下落トレンドに入っていく可能性はあるということを言ってますね。まあ、これは先物の場合は特にね、多く、どのハードコモディティもソフトコモディティも両方言えることだと思います。でそれからですね、これトレンドフォローのことずっと言ってますね。この方はもうトレンドがずっと下落トレンドが続いていくと、もう当分、トレンドフォローになっていくよ。まあ、順張りの取引をする方が、市場の方々がみんなそうやって、先物を見るよっていうことで、今で言うと、もうコモディティもほとんど売り目線の、方が多い。ということは、一般投資家だけではなくて、機関投資家やいろんなコモディティを携わっている方も、もう順張りで、ショートをしていくことが多くなってるんではないかということが言われております。それから、コモディティは、先物ですけど、日々劣化するということですね。これ意外に皆さん、まあ分かってるけど、じゃあ値動きに対してこの日々劣化することっていうのはどういう意味なのかなというのを考えたことはあんまりないかもしれないですけども、まあ当たり前ですけど、農作物、まあ農産物は保管期限が限られていると。つまり腐るからであると。長く保有すればするほど価格は劣化していく。っていうのをもう忘れてはいけないよということです。まあ、上昇している時には、あんまりその農作物は腐るっていうのは、
まあ、考えなかったかもしれないですけど、下落していくと、まあ、当たり前ですけど、基本的には、先物っていうのは、保管期限が限られていて、で、その期限が近づいていけば近づいていくほど、下がっていくものなんですね。はい。で、先物やらずに CFD とかでやっちゃうと、その価格調整っていうのをしていって、ある時、その1ヶ月とか期限が切れた後、価格調整をしていくんですけど、この間、コーンもそうですけど、一気にズドーンと落としたと思うんですよ。価格調整があって。で、これは、もともとは、腐るからっていうのもあるんだけど、先物の性質として、期限が決められるところで、期限の間近になると、下がってくるっていうのは忘れちゃいけないと思いますね。はい。僕もこれはこの間この、大豆とかのことについて忘れていたと思いますね。今まで大豆の方を、1600ぐらいで見てたんですよ。で、コーンも700から800で見てたんですね。で、これは明らかに、先物の価格調整でストーンと一回落としてまた下落をしているという動きをしてるんですね。はい。これがね、6月の、20日近辺にあったと思います。一回価格調整が。6月末だったかな。はい。このコーンもね、770ってずっと言ってたのに、ポーンと下がりましたのでね。はい。そういうことですね。だから先物をやってらっしゃる方の方がもう期限が決まってるから、ズドーンと落としてる感じはなくて、ここからここまでの期限で取引するので。ただ、私たちの場合は CFD を例えばやってる場合は余計にその価格調整みたいなことをするので、ボーンと落とした感じになっちゃうんですよね。はい。これをね、多分、忘れちゃいけないよってことを言ってる。基本は日々、コモディティの価格っていうのは劣化するんだっていうことを忘れちゃいけない。はい。いうことですね。はい。次ですね。ちょっと今遅くなってますけども。あとは、もうこれもご存知だと思うんですけども、米ドルのレートに左右されるコモディティ価格ということで、よく言っているドルインデックスっていうやつですね。おっと、12時に今なりました。今なんかピッと聞こえました？天然ガスが、ベアが出てますね。またあとちょっと確認します。天然ガスですのでね。あと、ユーロ、ポンドも、今度はブルシグナルが出ました。はい。この、ドルインデックスについては、今、ドルがずーっと高いので、これドルインデックス、ここ出してあったっけ？あ、この中には削除しちゃったのかな？最近。出してないですよね。ちょっと待ってください。ドルインデックスこのゾーンで、なくしちゃった。これ出るかな？ DAX でしたよね。あれ違ったかな？ドルインデックスってこのシンボルマークで良かったことない？ダックスになってる。違うな。これってこれで出るかな？カタカナじゃ出ないよな、多分。あ、そっか。ちょっと待ってくださいね。あったあったあった。これでいいや。ドルインデックスですね。はい。これですね。今もうずーっとドルが強い状態が続いておりまして、基本的にドルが高いと逆相関するっていうことで、ドルが強いとコモディティは下がると言われています。ただですね、ずーっとここドルは上がり続けていたので、コモディティも一緒に上がってきた時期があったので、
一般的には、昔はね、逆相関するよってことをよく言われていたんですけども、このドルインデックス、当然ドルが高いから、ね、コモディティは下がってくると。でも、それでもこことかもそうでしたけど、これ1時間足なのでちょっと待って、冷やし見ますか。ドルインデックスもこういうすごい上昇トレンド、冷やしで上昇トレンド来てるので、コモディティの価格は下がり続けているかってそうではなかったので、一概に、コモディティのこのドルとの関係はあるんだけども、バランス的には、このドルの影響ほど、もっと他の要因の方が強いんじゃないかなと僕は思います。はい。でも、無視はできないということですね。はい。ドルインデックスも見ましょうね、ということですね。ここに書いてありますね。逆相関のことが。はい。で、コモディティ価格は、やっぱりいろんなことが複雑で、情報も少ないことがあって、やっぱり基本的に、プロの市場と言われてるらしいです。だから、多分、コモディティを実際にトレードしている人っていうのは本当に少ないみたいですね。はい。ああ、ごめんなさい。なんか音が、そうですね。お疲れ様でした。しのぶさんありがとうございました。なんか落としたのは、アラートですね。12時の。はい。はい。お疲れ様でした。はい。はい。ということで、コモディティは、価値以上に、金とか銀の価値以上に、通貨の代替として捉えられてるよっていうことが言えるということですね。はい。で、今ちょうど本当に下落トレンドになってきてるので、ちょうどこのタイミングでね、やっぱり人は上がってる時っていうのは、あんまり問題視しないんですよ。で、下がってる時ほど、なぜこの時期に下がったかっていうことを原因を突き止めたりとか、すると思うんですよね。だから今、コモディティがこう下がってきたので、ちょうどいい時だなと思います。で、ここで書いてあるのは、最後が利上げまで金価格は下落、その後大きく反転かとあります。この方が言いたいのは、この2年が金とかコモディティはラストチャンスなんじゃないのっていう長期目線ですよ、すごい。言ってます。うん。ここのところはね、確かに、どうなのかなと思うんですけどね。金投資は、ラストチャンスはこの2年とありますけどね。どうなんでしょうね。僕は分散投資をしているので、今の安い時期でも関わらず積み立てをしています。とにかく分散投資ということで、イデコの方で、金を少しずつ、買っています。ボロクソ金も言われてた時期もありましたし、ちょうどウクライナの関係で一時期ね、ゾーンと上がりましたけどね。はい。今の、時期、1700っていう位置もね、長期では買い時かななんて思うわけですけども、どうでしょうかね。どこまで行くかっていうのはわからないんですけど、株よりは上がりにくいかもしれないですけど、安定資産っていうかね。はい。ちょっと、この江森さんが書いてあるところでは、2027年頃まで上昇するのかなっていうことを言ってます。利上げが、2023年、来年のところまでで、一つ区切りがつけばっていうことですね。アメリカの相場もそうなんと思うんですけど、この利上げが収まった時、あとインフレがちょっと収まったかなと思った時は、多分金も株もまた少しずつ上がってくるんではないかなっていうのは多分その見方だと思いますね。この2年かなって言ってるのはもう金だけじゃなくてね、アメリカの株とかもね、もう今言われてきてるかなと思います。はい。ということで、コモディティの方が今下落トレンドに入ってきたということですけども、実際に、じゃあ、チャートの方をね、これ一緒に書いてって、確認をしていきたいなと思います。今ちょうど天然ガスもね、12時にベアが出ましたので、ちょっと久しぶりに、天然ガスから、
下落トレンドかどうかっていうのを確認をしてきますね。まず確認の仕方なんですけど、僕の方はいつも、環境認識をするときに、木のりさんがいつもやってますけども、まず、日足からこの戻り高値か押し安値かを見ます。じゃあちょっとこれ書いてきますね。まず、天然ガスの日足です。天然ガスの日足ですけど、矢印を言って、今、まだ、ここ割っちゃっているので、ここですね。戻り高値。ちょっと色変えますね。赤色にします。日足は売り目線です。ここが一番で、安いとこですので。売り目線。次行きますね。4時間足行きます。4時間足はというと、高値がここ。おっと、4時間足はどうやら、買い目線ですね。ということで、矢印を入れてきます。ここですね。赤色になってますので、色を変えます。緑にします。今ここ、赤色見えます？赤色がこれ、日足の目線ですね。日足が買い。じゃあ売り。4時間が買い。じゃあ次、1時間足を見ます。1時間足ですけども、天然ガスの1時間足は、今、高値がここ。高値がここ。ということで、安値が、ここですね。ここですね。買い目線です。色を変えます。日足は売り、4時間は買い、1時間も買い。短期勢は買いで見ます。で、最後に5分足を見てみます。そうだ。5分足はこっちで見ましょう。ちょっとごめんなさい。これ1時間足にしますね。小さくします。5分足をこっちで見ます。はい。5分足ですけど、一番短期の足は、もう目線は、今言ったように、環境認識は、長期が売り、中期が買い、短期は買いかどうかというところですね。で、5分足を見ると、今、6.7 の位置で、だいぶ動いてますけども、一応、三角の持ち合いがここにあって、それを下抜けて、戻ってきている状態。ということで、ちょっと前までだったら買い目線ですね、これは。何かというと、天然ガスのロングポジションで、ここですね。ここであったら、いいですか？ちょっとこれ線出しますね。ここであると、この RSI とストキャスティクスが20で上回ってきたあたりと、下抜けて、ちょっとボトムを描いてるような形ということで、もし、ここでロングをするんであればですけど、リスクをここに持ってきて、ちょっと後で1時間足と見ますね。リワードをここの、日足のここ、つけたところ。こうですね。はい。これで、リスクが今1、リワードが 1.92 というトレードがどうかなという形です。ちょっと乗り遅れ
ってるかもしれないんですけど、まあ今でもちょっと上がってきちゃってますけども、この日足の売りが来る直前のところ、まあちょっと怖いなと思ったら、ここの今高値、ここに利確を持っていくといいと思います。こうすると、1対 1.75 ということで、ロングのトレードが短期で取れる可能性があるかな、という風ですね。はい。まあ今、想定ですよ。これまたズドーンと落とすかもしれませんけど、とりあえず優位性が高いかな。で、これ見ていただくと、1時間足で、見えますか？5分足でやったリスクリワードがこんな形になってます。今5分でやったら1時間だとリスクリワードがこうなります。ということで、このトレードは、これ1本が1時間なので、1本、2本、3本、4本。まあ、デイトレードの3時間から4時間ぐらいの動きをやってます。わかりますかね？はい。5分だとね、結構長い形でこう取ってますけど、はい。まあ、デイトレード並みのトレードですね、これは。今、わかりました？だいたいこんな感じで環境認識をして、5分足を見て、まあ、これ、まあ、ちょっと難しいかもしれないんですけど、今の絶好のタイミングじゃなかったので、もう上がってっちゃったのであれですけど、今のこの位置だったら面白かったかもしれないということですね。じゃあ、ちょっと次行きますね。ゴールド行き、違う、原油行きますわ。じゃあ、原油の、まず、日足から見てみますね。今日これやりました、原油。ちょっと解説、簡単に解説しますね、原油は。原油は、日足で言うと、この赤い線、が、戻り高値で売り目線です。いいですか？赤いとこ、売り目線です。今日のね、夕方やったので、これ書いたので。はい。それから次4時間見ます。原油の4時間足です。原油の4時間足は、緑の線、ここですね。待って、これ、今日割ってるな。いいのか。ここじゃなくて今割っちゃってるので、線が出てこないで、買い目線にならないですね。まだ線が出てないからか。これでも、ちょっと、すいません。原油はね、これ、ここまで落ちていってトレンドが変わってますよね。線は出てないですけど。でもまだいいのか。この第1波か、これ。まだ売り目線でいいか。すいません。まだ第2波が出てるかどうかっていうのがわからないので、フィボナッチがまだちゃんと出てないから、これで、4時間足は売りのこの緑でいいですね。売り目線です。まだ売り目線です。これで線がね、出てくるとね、もしかすると、もうちょっとすると買い目線に変わるかもしれません。今、ちょうど、転換点かもしれないですね。はい。買いにシグナルが変わる。はい。じゃあ、1時間足見てみます。今のところは、売り目線ですね、4時間も。1時間足も、まだ今、新しいトレンドができているんですけど、売り目線ですね。まだ売り目線で、青色ですね。はい。ということで、今3つ見ていただいたんですけども、4時間で見ればわかるかな。日足も売り、あれどこだ？ここか。赤色。日足も売り目線。4時間も売り目線。1時間も売り目線ということで、全部売り目線に今なっている状態です。環境認識としては。で、5分足を考えるにあたって、目線よりもこちらのプライスアクションを見ていくといいんですけど、5分足を見ます。こうやってやっていくと本当にあんまり丁寧ですけど、なんていうのかな。わかりにくいかもしれない。一応この5分足ですけども、目線はというと、売り目線で考えるんだけど、今、ちょうど
さっき4時間足でね、転換するかもしれないと思ったんですけど、何かっていうと、今この5分足だと、売られすぎになってんですよ。97ですから、ストキャスティクスが97で、もうかなり売られまくったっていう状態で、これをピークに、ちょっとだけ上昇している動き。ただですね、まだ今、底つけて一回上がってるだけなので、ボトムにもなってないので、一回これ、もしボトムみたいな形になれば、一時期短期的に買いが来るかもしれないんですけど、こんな風に。だけど今のところまだ、これが動きがどっち来るかわからない状態です。で、もし、この紫のところ、ここ、ダブルトップ出てるんですけど、ここで。紫のところが、ついたら、もう一回売られるかもしれません。ここですね。こういう形で売りが来るかもしれません。はい。この位置。はい。まだ今トライアングルとか形状はないですけども、売りの勢力もいますので、今ちょうどここで、一回落として上がって来るかもしんないけども、この 96.7 のところでまた売られる可能性があるので、まあ、買うより高くここ来て、売った方がいい状態ですね。はい。かなり売られすぎてますけど、一回、はい、登ってきて、ここで売るといいです。こんな形ですね。多分ですけど、ちょっとリスクリワードだけ入れますね。イメージするために。ここまで登ってきたら、こういう形で、売りを仕掛けてもいいのではないかな、と思います。ターゲットは、ここまでですね。ストップロスは、ここで一回なんかやってるな、俺。あ、ここですね。これくらい、ここですね。ここ入れましょう。これで、リスクリワードが、リスクが1で、リワードが 1.72 ですね。で、これで1時間足を見るんですね。ちょっと1時間足しますね、こっちを。そうすると、今5分足で、これくらいですね。横軸はこれぐらいですね。動きとしては。そうすると、1時間足でどんなトレードになってるかというと、こんな感じです。リスクリワード見えますかね。ということで、1時間足だとこれも、まあ、3時間から4時間ぐらいのトレードで決めたらどうかなという短期のトレードになります。もう、結構これ、ここ、損切りラインが、しめじさんもお疲れ様でした。ありがとうございました。はい。もう僕もちょっとしたら終わります。はい。ということで、この、原油の方の、損切りラインも結構きつい位置にっていうのは、青いこの線も、1時間足の売り目線もあるし、短期足の売り目線がここに来てるということで、かなり売りが強い状態。今日言ったようにトレンドが下落トレンドがあるので、かなり原油が上昇トレンドに行くには相当時間はかかるかなって思いますね。売りの勢力が大きいです。はい。じゃあ、あとですね、ゴールド、一つゴールドいきますか。シルバーも面白いですね。ゴールドいますね。全部はできないですけど。アイスしながらやるとやっぱちょっと何個もできないですね。では、まずゴールドの冷やしからちょっと一緒に、確認していきます。まずですね、ゴールドの冷やしを見ていきます。ゴールドの冷やしですけども、環境認識としてはかなり下がってきてるんですけども、まだちょっとトレンドが、売りのトレンド、ここですね。1883のこの位置で戻り高値と
ここが日足の、戻り高値ですね。売り目線ですね。じゃあ、4時間足になります。4時間足の方は、今度は、エリオット波動の一波に、ここが一波で、戻り、ここですね。売り目線ですね。この1ってとこ。この線もね、使われるといいのかなと思いますけどね。エリオット波動の。僕これ、なんつうやつだよね。EWCNT っていうのを使ってますけど、エリオット波動の自動でできるやつですね。はい。これで、色を変えます。4時間足だから緑にします。売り目線です。はい。で、次に1時間足にします。ゴールドの1時間足、フィボナッチが結構入ってますね。1時間足ですけども、これはですね、ちょっと、なんだこれ、1時間足だと急に見にくくなったぞ。これどっかでリスクリワード入れてるな。まあいいや。後で見よう。こちらの方は、1時間足は、ここ割ってるから、ここですね。売りですね、これも。1時間足も、この1。1って書いてあるところ。ここですね。1745というところのラインで売り目線です。はい。ということで、もうゴールドも、日足4時間、1時間とすべて、戻り高値の売り目線でした。で、5分足を見てみます。ちなみに僕夕方の5分足をちょっと趣味ってショートやったら多分ショート、そうですね、これショートして成功してますね。5分で。アラートが鳴ったと思うんですよ。夕方、ゴールドが。三角持ち合いから抜けたので。なので、ショートして利確したらもう成功したと思います。ちょっとこれ練習してます。したけど。これちょっともう次のとこ行きますね。今の状況で言うと、今も、ちょっと RSI めちゃくちゃ、RSI ね、ストキャスティクスはめちゃくちゃ高いですけど、今ちょっと売られまくっているので、このトライアングルができそうなんですけど、まだトライアングル完成してないんですよ。はい。5分足ぐらいだと形を見ますね、こういう。これでもちょっといいですか？ちょっと今、カウントが1じゃなくて2にしなきゃいけない。ちょっとインジケーター今いじりたいと思います。あれなんで出てこないのこれ。出てこない。1になってるけど、これ2にしたいんだけど。出た。2にしました。なったかな？ 3 はどう？ちょっと待ってくださいね。3でもいいか。4はどうだ？4か。4もいいね。4でいきましょう。何を言ってるかって、ローソク足に対してこの黒い線を、あんまり細かくするとジグザグしまくっちゃうので、これぐらいの形であればちょっと見えますかね。この黒の動きを見ることによって、形見えやすいんですよね。高値安値って見えてるので。例えば、またこのマニアックな話ですけども、こちらの三角持ち合いとか見えますかね。ダブルボトムって出てますけど、ここで。ダブルボトムしているより、僕はどちらかというと、こういうトライアングルの持ち合いから、リセンディングトライアングルとかあるんですけど、そういう下がってくるときにトライアングル抜けたときとかをすごく大事に見てます、形を。はい。なので、これ三角持ち合いから抜けて、落ちて
来てる状態がずっと続いてるんですね。なのでトライアングルがすごいできている。うん。この青い線ですね。はい。こんな形。はい。で、もしこれで、三尊天井とか、そういったね、ヘッドショルダーって言うんですけど、とか出てくるとまたなおさらね、いいんですけど、今の状態って、V ってなってるだけなんですよ。下がって上がって。だからこれだとまだ、動きがわからないんですね。なので、今買いか売りかっていうと、わからない。この三角持ち合いがほんとできてきて、ここが抜けてきたら、売りなのかなとかね。そういうふうに考えるといいかなと思います。僕もその形をすごく大事に5分足を見ます。はい。ということで今トレードはちょっとできない状態ですけども、まあちょっと前夕方をトレードしているところ、これね、見ていただくとわかるんですけど、ショートをしていって利確をできる状態だったということが言えるかと思います。こういうことか。はい。はい。まあちょっとうんちくありましたけど、まあ僕のこういうストラテジーというか、いろいろこうインジケーター入れているので、何が、いいのかとかね、元にするか分かりにくかったかもしれないですけど、5分足については、この三角の持ち合いっていうのを大事に見ます。はい。なので、形を大事に見たいということで、このエリオット波動をちょっと細かくして、どうも、川端さん、お疲れ様です。もう、川端さん終わりますよ。また収録よかったら見てくださいね。すいません。なんかね、疲れちゃってね、1時間半ぐらいやるとやっぱりもう、きついっすね。で、しかもなんか今日音も鳴らないから、全然なんかライブのやつ、音を鳴らしてたんですけど、鳴らないっすよね。音声が。これが。なんでかわかんないですけどね。まあ、はい。で、こういう形でこの、まあ、短期トレードの場合は、特にね、三角持ち合いと、このエリオット波動のね、形、ダブルボトム。まあ、このインジケーターではここ、ダブルボトムとかダブルトップとか出ますので、あれですけど、ただね、ダブルボトム、ダブルトップは、あんまり、なんか参考になりにくいなって気はしてます、今。はい。このインジケーターのね、書いてありますけど。これダブルボトム2回してますけど、もうちょっとすると、短期足だと下がってきてますので、三角持ち合いとか、ディセンディングトライアングルとかそういうの方が、まだね、信憑性がある気はしますね。はい。という形になってます。はい。ということで、今日はですね、コモディティの下落トレンド入りしたっていうことをお話しして、まあ、当分このトレンドが、下落を続けていると思うので、ただ、コモディティはCFD とかだと標準レバレッジが20倍になりますので、20倍ってことはかなり値動きが大きいですので、どうしてもね、その長期目線でトレードしにくい。まあ FX もそうですよね。レバレッジ20倍とかもするのもありますしね。そうすると、どうしてもその長い目線ってなかなか、コモディティ見にくいかと思うんですけど、まあ、今で言うと、ゴールドは、1600、僕はちょっとね、1670くらいかな。直近で、この1、2年で一番安いなと思った価格が。シルバーは今ちょっともうこれ過去にないんじゃないです？この下落トレンドっていうよりシルバーはちょっと最後見ますね。確かね、もう18って記憶にないですね。これ出るかな？もうこれはね、18.3 ですよ。もう週足で見ますか。あ、ここだ。コロナだ。あ、ここですね、ここですね。
コロナ前の水準、2020年の2月で 16. 点いくつってありますね。はい。これシルバーの週足になりますけども、もう、この2年ぐらい見たことない。僕もトレードCFD とかで銀をトレードしてるのは、こんなコロナの時してなかったので、見たことなかったですね、この18って。このぐらいですね。なので、金属やもうその他のものが今下落トレンドなので、まあ、ね、本当に売り目線で頭を切り替えていただいて、どこでちょっと戻った時にどう、売っていくかっていうことを考えながら、値動き見ていただければいいんじゃないかなって思います。当分、アメリカの株と同じぐらい、あれかもですね、なんていうんですかね、下落トレンド続くんじゃないですか？はい。でも、ちょっと見方を変えると、インフレ、原材料とかが、小麦とか、コーンとか、大豆が安くなることは、インフレ抑制にはなる気はしますよね。はい。やっぱ、物価が高いっていうと、日用品とか、小麦とか、コーンとかが高いと、原油もそうですね。やっぱり、物価が上がってくると、アメリカの物価がもう上がってきちゃうと、またこれで利上げをするとかになってきちゃったら、インフレを抑えるために利上げをしているので、まあね、このコモディティを見つつ、安くなってきて、インフレが少しずつ収まる気配がね、出てくるとね、いいなと思います。だから原油も、下がってくることは悪いことじゃない気はします。はい。ということでですね、今日はこれぐらいにしてもらって、土曜日なんですけども、23時からもう1時間、相場の解説がそんなないので、特集をすぐにやっちゃって、1時間ぐらいで終わろうかなと思ってます。で、前みたいにちょっと自動売買もやりたいし、あと、米国の本要約チャンネルの米国でちょっと長期積み立てはやめた方がいいみたいな本が出てたので、そう、さっきもちょっと話したんですけど、そういう僕とは違う考え、もう勉強するべきだなと思って、自分のやっぱり信じたい方に人って行きたいじゃないですか。だけど、やっぱり勉強するにあたっては違う意見を勉強することも絶対大事だと思うし、こういう時だからこそ、米国、長期積み立てダメっていう意見もちゃんと勉強しようかなと思っております。ちょっとどっちやるかわかんないですけど、自動売買か、米国積み立てダメか、どっちかやりたいと思います。はい。川端さんすいませんね。ちょっと喉も枯れてきたので、だいたい1時間半ぐらいで終わっちゃうんで、またね、よかったら、早く来てくれると嬉しいです。はい。それでは、また土曜日ね、23時から、解説とか勉強していきたいと思いますので、よかったら一緒に学びたいなと思いますので、よろしくお願いします。はい。どうもありがとうございました。失礼いたします。